今日はこのＫＵＲＥフォーミングエンジンクリーナーとこれはジョンソンっていうところの風呂掃除用のバスクリーナー Ex 激泡っていうので、このエンジンをきれいにしたいと思います。すごいホコリ、砂ぼこりとオイルのにじんだやつと燃料漏れてます。でこちら結構バイクのエンジンとか洗うのにこれ使ってました。でこれを今日は使ってみようと思います。でまず水かけるので、このプラグ、このカバーの下プラグなんですけど、このプラグに水かからないように一応パッキン入ってますが養生していきます。思っている以上、思ってたより泡々にはなりません。結構勢いが強いので、こういう細かいところいけますね。はこっち
チを送ります。という感じからこの洗剤が浸透するまで10分ほど時間を置きます。で水洗いします。